はい、こんにちは、ガタオジです。久しぶりにね、林道探索に来てます。これでここをちょっと行ってみますわ。どこまで行けるかな。よいしょ。えらい滑るな。しょっぱなからこない苦労するとは。ブレーキ LSD はよく効くな。3インチ上げたら余裕やね。ギリギリ。どこまで行けるんかな。よいしょよいしょよいしょ。なんか行き止まりっぽいな。行き止まりですね。行き止まりだ。戻りましょう。さあ、どこで U ターンするか。ここで U ターンしますか。よいしょ。よし。
おうゆっくりしょえ3-1上げてたら結構楽勝やね。さあこの溝はどうなる。よいしょ、ドスンドスンドスン。楽勝楽勝すげえな3-1。よいしょよっこいしょ。よいしょアイドリングで十分いけるな。よししゃあということです。そしたらまた次回です。さよなら。